はい、どうも皆さんこんにちは。おはようございます、こんばんは、ハトクマです。今年のミスターオリンピア出場選手を全員紹介してみた、オープンボディービル編、イエーイ。ということで最後ですよ皆さん。もう終わりですか？物足りませんか？もういいですか？そうですか？オープンボディビルの出場選手を全員紹介していきたいと思います。もう花形だからね、一番でかい男たちが、もうその裸でね、ぶつかり合って戦うわけですよ。これほど面白いものを、ハトクマはね、他に知ってるけど知らない。ということで、まあ、今回も上から順番に紹介したいと思いますが、皆様の推し面をまた見つけていただければと思います。まず最初はブレッド・ウィルキン。昨年行われましたビッグマンウィーケンドプロ優勝し、オリンピアを決めております。が、体調不良により今年のオリンピアは辞退となります。そして、昨年のオリンピアチャンピオン、ハディ・チョーパン、もちろんオリンピア決めております。昨年のオリンピア準優勝、デレク・ランス・フォードもオリンピア決めております。昨年の第3位、ニック・ウォーカーもオリンピアを決めております。昨年の第4位、ブランドン・カリーも、昨年4位ということでオリンピアを決めておりますし、まあ、もちろん2019年のチャンピオンですので、オリンピア決めております。そして、ビッグ・ラミー、昨年のオリンピアトップ5、そしてですね、オリンピアチャンピオンでもありますので、もちろんオリンピア決めておりますが、ビッグ・ラミーもですね、体調の改善というところで、今年のオリンピアは辞退しております。で、まあ、オープンボディービルだけは、これもだからまたね、優遇措置ですよ。それだけオープンはすごいよっていう話で、トップ5までオリンピアにそのまま行けますよと。他のカテゴリーはトップ3までだからね、もう2枠も増加されてるから。そして、サムソン・ダウダ、今年のアーノルドクラシックチャンピオンとしてオリンピア決めております。ベヘルーズ・タバーニ、今年行われたアーノルドクラシックブラジル、こちらで優勝しオリンピアを決めております。トニオ・バートン、今年行われたニューヨークプロ優勝しオリンピアを決めております。ロス・フラニガン、今年行われましたカリフォルニアステートプロ優勝しオリンピアを決めております。イアン・バリエル、今年行われたトロントプロスーパーショー優勝しオリンピアを決めております。が、イアン・バリエルすでにプロからの引退を表明しておりますので、今年のオリンピアには登場いたしません。そしてお次はミハル・クリツォ・クリチャネク、今年行われました EM プロクラシックプロ優勝しオリンピアを決めております。フィル・クラハール、今年行われましたオーランドプロ優勝しオリンピアを決めております。アンドレア・プレスティ、今年行われたミスター・ビッグ・エボリューションプロ優勝しオリンピアを決めております。ハサン・ムスタファ、今年行われましたバンクーバープロ優勝しオリンピアを決めております。ジャスティン・シャイヤー、今年行われたシカゴプロ優勝しオリンピアを決めております。そしてお次がローマン・フリッツ、今年行われたビッグマンプロ優勝しオリンピアを決めております。ハンター・ラブラダ、今年行われたタンパプロ優勝しオリンピアを決めております。アンドリュー・ジャックド、今年行われたテキサスプロ優勝しオリンピアを決めております。カマル・エル・ガルニ、今年行われたマスターズオリンピア、オープン部門でも優勝しオリンピア決めておりますが、ボディービル212の時と同じく、今年はですね、家族の関係でオリンピア出ませんので、オープンの方ももちろん辞退となります。お次はネイサン・デ・アシャ、今年行われましたフレックスプロ、シルクラシックフランスプロ優勝しオリンピアを決めております。リーガン・グライムス、今年行われたヨーロッパプロ優勝しオリンピアを決めております。テオ・レグエリエール、今年行われたイタリアンオリンパスプロ優勝しオリンピアを決めております。チャールズ・グリフェン、今年行われたリージョンプロ優勝しオリンピアを決めております。はい、ということで、まあボディービルはね、やっぱりメンズフィジーク、クラシックフィジークと比べると大会数がそもそも少ないので、やっぱりこの人数も半分ぐらいになるんですが、欠場した人数抜きますと21人かな、になるのかなと思います。これは筋肉だけでね、体重が100キロもう超えてる男たちがもう20人、要は2トン以上がねステージに上がるわけですから、すごいことだよこれって、っていうところなんですけれども、まあ、ハトクマの推しはですね、まずはプロデビューで今年も即優勝したジャスティン・シャイヤーであったりですとか、ハンター・ラブラダなんかは昨年よりもさらにコンディション、サイズともに進化をしてきているので、今年トップ6結構硬いんじゃないかなって思いますし、あ
あとはネイサンデアシャね。ネイサンデアシャはもうこのオリンピアに出れるか問題っていうのが毎年あるんですよ。毎年もうその国を出れないんですよね。で、まあ今年はなんか出れそうな雰囲気を感じてるんですが、いや、これね、まあ出てほしいんですけど、ちょっとわからないというところでこのあたり期待しております。あとはもちろんですね、連覇するのかハディ・チョーパンであったり、まあ昨年ね、オープンデビュー、いきなり準優勝したデルク・ランスフォード、このあたりも期待大かなという、そんなオープンボディビル。はい、以上が、今年のミスターオリンピア出場する選手の紹介でございました。皆様、オープンの方は推し面見つかりましたでしょうか？ぜひね、コメント欄、概要欄、ガイドライン設けてはおりますが、推し面について書いていただければ嬉しいです。まあ、ハトクマ的にはね、まあ、今回の選手紹介、一人も多分漏れることなく、漏れてたら本当に申し訳ないんですが、紹介できたんじゃないかなっていうのが、なんか個人的にめっちゃ満足。あ、もう自己満ですね。ごめんなさい。そんな動画なんですけれども、良ければね、皆様、他の動画もまだ見てなければ見ていただければ嬉しいですし、これはもう本ちゃんのオリンピアね、まあ、ペーパービューとか発売されますので、それ見るときの参考になればという形ですので、また見返したりしていただけると嬉しいです。はい、ということで今日の動画はここで終わります。ご視聴いただきありがとうございました。良ければ、ハトクマチャンネルの登録、高評価ボタンのクリック、帰り際にポチッと押していただきますと、非常に動画作り励みになりますので、何卒よろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。それでは皆様、バイチャ。